冬月さん今日お誕生日なんですか？言ってくれないんですか？私はもっと冬月さんのこと知りたいんです。あ、じゃあ今晩一緒にご飯食べに行きましょう。今日は予定があって、両親ですよ、食事に連れて行くんです。せっかくなのにすみません。冬月さんが帰るまでにプレゼント渡さんと。冬月さんちょっといいかな？はい。冬、そうなんですか？嘘みたいだけど本当の話よ。あの、井村くん。はい。冬月さんとなかなか話せない。それにしても今日一日見てたけど、職場のみんなに愛されてるんだな。ここで引き下がるわけには。冬月さん。あ、氷室くん、今日一緒に帰りませんか？